また現役連兵場においては聖戦下人志を意味深い全国銃剣道訓練東京大会の軍国絵巻が展開され、在郷軍人大学高専中等学校青年学校学生生徒ら数万名を集め、実戦に最も重要な突撃精神の発揮に力強い訓練と高らかな息を示しました。